参政党ニュープロジェクト。政府が新たな増税案取りが増えないという声が多いです。今危機的状況にある日本を守るため、参政党は次期統一地方選に候補者600人の擁立を決定。題してプロジェクト600。日本の未来を、政治を誰かに任せておけば良い時代は終わった。600人の一人となり、共に戦う勇気と情熱を持つ君よ、ここに集め。参政党2027年統一地方選挙候補者募集企画、プロジェクト600。立ち上がるのは今だ。